はい、こんばんは、ドンチャンネルです。今日映画の感想いきますね。今日風切りの映画タイトルは空白。本当はさ、総理の夫田中圭さんとどっちを見に行こうかなとちらっと思ったんですよね。まあ総理の夫の方がなんかねプロモーション派手だったんでそっちかなと思ってたんだけど、まあ直前にね、空白ってすごい評価高そうよって、いう情報が入ってきたんで、まあ総理の夫もね明日か明後日には見るんやけど、空白をね今日 見てきました。で、まあこれちょっと交通事故ものなんですよ。で、漁師さんで、奥さんと別れて父娘父子家庭のね、お父さんをしているのが古田新太さんが演じる、名前忘れた、ちょっと怖いお父さんで、まあ中学校の娘さんはまあお父さんとまともに話もできなくておどおどしてるっていう感じで、その子は学校でも目立たない、いじめられる対象にもならないようなね。で、別れた奥さん、まあ奥さんを再婚して別の人とまあまあいい感じで暮らしていて、お腹が大きくなってるっていう設定ですね。田畑智子さんが演じてます。ほんで、その漁師の助手アシスタントみたいな立場で一緒に船に乗る人が藤原季節さんはあのヒズっていうボーイズラブの映画を公演されてましたよね。で、あと中学校の担任の先生にシュリちゃんっていう、もうなんかだいぶね大人びてきましたよね。まあ水谷豊さん、伊藤蘭さんの娘さんって言ったらねシュリちゃんなんだけど、最初僕シュリちゃんブスと思ってたんだけど、だんだんね綺麗になってきましたよね。さすがやっぱ、伊藤蘭 DNA っていう感じですね。演技もね上手になってきましたね。まあちょっと、まあ、本当は気が強いんだけど、ちょっといろんなことに気を配らなきゃいけない、変なことで口を滑らすと大変なことになる、でもこう気丈に立ち向かうみたいな担任の助教師、を演じているのがシリちゃん。ほんで、で、スーパーの、まあお父さんから引き継いだスーパーをね、経営している、まあ青年実業家になるのかな？でもスーパーでは店長、まあ松坂桃李さんですね。で、事の発端は、その、中学校の女の子はね、マニキュアを万引きしているところをね、店長である松坂さんが見るんですよ。で、まあちょっといかんなっていうことでね、まあ、手引っ張って事務所に連れて行って、まあ実際その、事務所に入ってから先は見えなくて、もう、女の子が飛び出してくるんですよ、事務所から。で、店外に出て、バーって走る。で、それを、まあ、店長である松坂さんが追う。で、まあ、中学生の足、まあ、若い男の人の足ということでね、まあ、結構な速度でね、走っていって、まあ、女の子は逃れようとしたんですよね、その状況をね。で、車の陰から、まあ、車道の方に飛び出してしまって、乗用車にバーンと跳ねられる、ちょっと半身、起こして額から血がタラタラタラって出る、うわー大変だーって思ったら、次の瞬間対向してきたトラックにバーって跳ねられて、まあ血のりが10メートルぐらいついちゃって、ああもうズタボロに引きずられちゃった、これは即死だっていう、まあ、惨劇がね描かれる。まあそこで、PG-12 なのかな。まあ迫力ありますよ。まあ、この映像を出したら、まあ、PG-12 になるのは仕方がない。で、まあ漁師のお父さんはさ、まあ男で一つで育てている中学生の娘が、まあね、万引きしたってことになってるけど、うちの娘はそんなことするわけない。なんかの間違い。ってことでね、まあ。店長をね、お前何してんだって感じでね、問い詰めるんですよね。お前なんか事務所に連れ込んで、うちの娘になんかしようとしたんじゃないのかとかさ、まあ父親だからさ、あくまでも自分の娘を信じる、悪いのは、スーパー
だっていうことでね、振る舞うっていうのはまあ、わからんでもない。でも、店長にしてみれば、その万引き被害で苦慮しているんだから、万引きを見つけたら、まあ、当然指導して万引きをしないようにするのは、まあ、あるべき姿ですよね。まあ、状況によっては警察呼んだりね、学校に連絡したりということになるんだろうけど、今回の場合はそこに行く前に、まあ、女性とかいきなり店外に飛び出しちゃったんで、まあ、追いかけていったら、そういう事故になってしまったってね。で、スーパーの店員たちとかはさ、まあ、店長いい人だから店長悪くないですよ、これ不慮の事故ですよって言うんだけど、やっぱりマスコミはね、面白おかしく偏向報道をするね、ネットにはね、まあ、言いたい放題、なんかゴシップが書かれるわけですよ。ないことないこと、まあありきたりなストーリーなんだけど、ありがちじゃない？で、誰しもさ、まあ、車運転する人、バイク運転する人だったらさ、自分が加害者になるかもしれないって思いながら見るからさ、そら引き込まれるよね。自分はこの映画も全く眠たくならなかったね。まあまあ、そう、だんだん状況は悪化していく一方で、これ、落としどころはどこに持っていくのっていうのを考えながらね、見ちゃいましたね。で、最初にね、中学生を引いちゃった人がね、まあ、謝りに行くんですよ、お母さんと一緒にね。で、まあ、そのお父さんの怒りはスーパーの店長に向いている、その最初に引いた女なんかもうどうでもいいみたいな、謝り来られても知るかみたいな感じでさ、博多弁で言うと、腕はないんですよ、もう向こう行ってろみたいな感じで。でも、その最初に跳ねちゃった乗用車を運転していた女性は、まあ、許しを請うんですよね、謝罪しに行く2回も。で、その度にこう邪険に扱われるってことでね、自殺しちゃうんですよね。で、その今度自殺しちゃった、その、まあ、跳ねた女性の葬式にね、そのお父さんが現れるんですよね。で、娘のね、部屋、まあ、遺品をね、いろいろこう整理していたら、そのお父さんはあるものを発見する。まあ、察しがいい人はもうわかると思うけど、あったんですよ。で、ああ、ひょっとして俺が言ってたことは間違ってたかもしれんなとは思うけど、その事実ももう受け入れられないんですよね。だからね、僕この映画を見ていて、全ての人、まあ娘さんを、まあ、悪く言えば引き殺されたお父さんがもう自暴自棄になって、この怒りをさ、誰かにぶつけたい。もう仕事なんか手つかない。何言われても反発するっていう彼の気持ちもわかるし、まあ、スーパーの店長がやったこともね、おかしくはないですよね。どんどん万引きされてたら商売成り立たないんだからさ、彼にしてみればお父さんから引き継いだスーパーをね、守っていきたい。まあ、でも近くにはイオンがあるかもしれないけど、このスーパーは守っていきたい。でも、ね、ネットでは好き放題書かれるし、テレビでは偏向報道されて、変なこと、ありもしないことがネットに書き込まれる。で、そのお父さんはその店長に対してストーカーみたいなことをやり始めるんですよね。で、家に落書きがされる。スーパーの裏口に置いてある段ボールには放火されるってことで、ね、もうだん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 おかしくなってくるんですよ、精神状態が。で、店長もね、別の人にね、こう、怒りをね、まあ、ぶちまけたりするんですよね。まあ、八つ当たりなんだけど。実際さ、まあ今、このニュースの変更報道も、まああるよなって、ネットに悪口書かれるのもあるよなって、ああ、もうこんなことになったら、周りの人たちの対応も悪気はなくてもこういうふうになっちゃうだろうなっていうのも分かってね。全ての人に僕、感情移入できて、すごいハラハラドキドキしましたね。まあ、結末はね、映画をね、見てほしいんだけど、一つ、ね、あと、精神分析を勉強した僕はね、モーニングワークっていう単語がね、頭に浮かんでたんですよ。モーニングワークって言ったら別に朝する仕事ではなくって、
モーニングって礼服のことをモーニングって言うでしょ？だから儀式、だからまあ大切な人が亡くなった時にぽっかり開いた心の穴を埋める儀式をね、モーニングワークって言うんですね。でね、モーニングワークってね、何をするかって言ったらさ、何もしないんですよ。大切な人が亡くなったのにさ、亡くなったのにさっていうのも変だけど、第三者がね、慰めてきてもさ、元気づけてもさ、だからそういうことにこう、感情が反応しないんですよね。ああ、気を使ってくれて悪いな、みたいなことは思うけど、何を言われてもさ、自分の心にぽっかり開いた穴っていうのは埋まらないんですね。で、どうしたらいいかって言ったらもう、ただただ悲しみにね、浸るしかないんですよ。だから、悲しみに浸るのが、モーニングワークなんですよね。そのうちだんだん、1ヶ月、3ヶ月、半年、1年と経てば、だんだんとね、気持ちも、元の気持ちにだんだん変わって、戻る。だから、日本はさ、なんていうの、家族の誰かが亡くなったらさ、喪中ってほら玩具に貼るじゃない。喪に服すとか言いますよね。ちょっと今、家族にね、不幸があってしまったんで、今、ちょっと祝い事とかはね、ご遠慮させてもらってるんですよっていう宣言が喪中であってね。まあ、簡単に言うと、ちょっと今、悲しみに沈んでるところだからね、ほっといてくださいっていう時期がモーニングワークの時期なんですね。悲しみをね、噛み締める個人との思い出をね、振り返ったり。この映画の中でもね、中学生の娘さんが残した絵とかさ、アルバムの写真とかさ、漫画とかをさ、お父さんがこう、見てね、ああ、娘は絵描いてたんだな、俺も絵描いてみようかなと思って絵を描き出したりね、娘さんが読んでいたであろう漫画、面白くもないと思ってたらしいんだけど、それを読んだりして、彼は彼で悲しみに浸るわけですよね。で、悲しみに浸れば浸るほど、自分と同じような悲しみに浸っている人の気持ちもわかるようになるっていうことですね。いつかね、誰しもがね、そういうふうな局面をね、迎える時期は嫌が応でも来るんでね、その予行演習みたいな感じでね、空白、心にぽっかりと穴が開く、この映画をね、見るのもいいかなと思いました。映画作品としてはね、すごいよくできてて、ああ、こんな脚本じゃちょっと冷めちゃうよな、引いちゃうよなっていうところは全くなくて、ずっと僕はね、この物語にね、浸ることができました。はい、最後まで見ていただきましてありがとうございます。またのご視聴お待ち申し上げております。失礼します。